色芝居クー .com オイルポンプシールの交換作業です。ここはジャイロ3兄弟アップに限らずキャノピー X ツーストですね。ツーストのジャイロに限っては結構貧弱で有名な症状なのですけど、オイルポンプのシールが剥がれたり、なんかサイズ感がちょっとちっちゃい気がするんですけどね。まあそこの交換作業です。ここによってオイル漏れが起きたり、オイルがあのピストンに行き届かなかったり行き過ぎたりする症状が起きるので、きちんと修理しとかないといけません。とりあえずは恒例のめんどくさい液パイ外しです。この液パイの下に、オイルポンプがあるので、これを外しておかないと作業ができないので外している今動画です。これで液パイが外れました。この液パイの下に、オイルポンプがあります。ちょっと光の加減で見えにくいですが、これです。このオイルポンプが、オイルボックスからこのオイルポンプを経由してクランクベアリングを回すことによってポンプが作動してキャブレターに送り込むと。でキャブレターからリードをインマニを通って、ガソリンと一緒に霧状で噴出される。これが作業しにくいんですけど、横から見ると8ミリボルト下から1本で止まってます。ちょっと見えにくいですね。シリンダーの一番左前というかですね、後ろから見て向こうの方にあります。右側から今見てるのでシリンダーの向こう側です。非常に分かりにくいですけど、ここを下から上に向かって、8ミリのボルトが刺さっています。エクステンションバーを使ったラチェットで外していきます。ジャイロの中でもジャイロアップは特にですね、作業が大変ですけど、これです。このボルト1個でオイルポンプが止められています。でちなみにオイルポンプ本体はクランクとつながっていないので、このネジでオイルポンプをカバーする金具があるんですけど、その金具を止めてるだけです。なのでオイルポンプがずれやすいんですよね。それが原因じゃないかと思うんですけど、これでオイルポンプが外れます。すっぽ抜くだけですね。すっぽ抜くと外れます。でさっきのこれです。ここにあるボルトで止まっていました。そしたら、クランクに物が落ちないように確実にウェスなどを詰めておきます。これ絶対ですね。ピストンするときと全く同じで、この部屋に落ちると最悪です。でオイルボックスに、オイルタンクに爪楊枝を刺しておきます。空気穴です。でこれタンクを別のやつで 見た図ですけど、予備があったので、こういうふうにキチキチの、私の場合はネジがあって、この台座があるんですけど、これはトゥデイかジャイロか忘れましたけど、ヘッドライトの台座ですね、がドンピシャではまってピタッと止めてくれるので、で台座なのでこれを入れ込むときっちりまっすぐはまります。これで漏れを防げるというですね。まあ別にこれなくてもいいんですけどね、タンクのオイルを抜いてしまえばいいことですし、まあちょっとぐらいこぼれていいのであれば、あのゴムキャップというか指サックというんですかね、ああいうのでも何でも代用品は、とにかく漏れなければ何でも OK です。グッとはまった。したら、タンクを外していきたいと思います。バイクの左側に回って10ミリボルト2つですね、こことここを外して、こことここです。
このボルトですね。そしたらタンクがフリーになりました。ただまだタンク量メーターがついてますので、ここの、すっぽ抜くのでは、黒い部分はそのままにしておいて、すっぽ抜かずに、この金具だけを外します。この平型端子ですね、端子だけを外していきます。これで完全に、オイルタンクがフリーになりました。そしたらこれを抜いて、さっきの、蓋をキュッと、まあ真横にしても向こうから落ちることはありえませんので、ゆっくりで構いません。蓋をして真下にしてない限り大丈夫です。でここにはまだ溜まってますので、オイルがこぼさないように気をつけましょう。こんな感じですね。でついでにタンクはもう汚くなるので、絶対に継ぎ足しの時にこぼしたりするので、ピカピカにこういう機械じゃないとしないので、しておくといいと思います。タンクを置くとこんな感じですけど、真横に蓋側を下にしておけば、あの蓋がなくても別に大丈夫です。これで一晩寝かしてみましたが、こぼれた形跡はありませんでした。ということで、そこはまあどうでもいいんですけど、キャブレター側を抜きます。まあオイルポンプからたどってキャブレターとつながってるホースを抜けばいいだけです。これです。あとはアクセルワイヤー、アクセルワイヤーと連動するこのワイヤーですね、オイルポンプのワイヤーです。これを抜いて、最後に12ミリでここを外してあげます。12ミリスパナで奥側のナットと手前側のナットを緩めながら外していきます。手前側をすべて緩めたら、ワイヤーが外れます。あとは手で全部を緩めると外せます。最大に緩めるとこれで外せました。これでオイルポンプ圧制一式ですね、一式がもう外せます。こんな感じです。でもちろん、配線に関してはつけてオイルポンプの方だけ外してもいいんですけど、どちらでもいいです。であとはパーツクリーナーできれいにしておきます。でこのきれいにする作業、意外に大事で、どこからオイル漏れが出た原因かとか、そういうのをたどっていくときに、きれいじゃないとやっぱりわからないので、これ結構大事ですね。常にきれいにすることは気持ちいいですしね。次はこのオーリングですね。このオーリングがクランクと外気を遮断する役割を果たしてるんですけど、これが貧弱なんですよ。これ倍ぐらいの太さあってもいいと思うんですけど。で、ホース系を全部抜いて、こちらはちょっと硬いんですけど、マイナスドライバーなのでこじこじしながら抜いていきます。で、中を覗いていきます。で、この中を覗くと、内側周辺になんかぽっこり金属が出てるの分かりますかね。これがオイルシールを止めるピンなんですけど、こいつを外していきます。3つ出てるんですけど、こことこことここと、まあこれを外します。すると中にオイルシールがあります。このオイルシールが不評で、こいつが原因ですよね。こいつも良くないので交換です。これですね、今取れました、こいつです。
こいつが漏れてくるとクランクの中にダダ漏れしますので、また故障の原因にもなります。この2つの、オーリングとこのシール、オイルシールですね、この2つを交換します。であとは早送りで他を拭き掃除などしていきます。まあオイル、カーボン汚れがひどいのでその辺を掃除していくだけですけど、で故障してる人は分解してオーバーホールです。まあネジ開けて組み立てるだけなので誰でもできますので簡単な作業です。キャブレターより簡単ですが、ちょっと私は接着してるのでもう今回はオーバーホールはしません。中の金属ギア関係は少々なことでは壊れるような部品ではないので大丈夫と思います。基本的にシールですね、シールとオーリング、ここが貧弱すぎます。オーバーホールしないといけないときはカーボンなどのこのオイル汚れの塊が入ったときとか、このときはしないといけません。そしたら、オーリングをはめていきます。でこれですね、正直2つはめてもいいと思います。で実際2つはめてクランクへはまらなくなるというようなことは起こりませんので大丈夫です。まあ一応マニュアル通り今回は1つで、でシールは指で入れます。指の方が工具使うよりもなんかしっくり入ります。グッと奥まで入れて、で止めピンありましたよね、あれの溝よりももちろん奥に刺さってることを確認して、止めピンを、これですね、ピンを止めていきます。でこれも変な形で刺さってたりするとクランクの中に落ちると大ごとになりますので、確認しすぎなぐらいしっかりはまってるか何度も確認してください。グッとはめて押し込んで、全箇所が全て溝にきちんと入っているか、パチンと音がして目視でももちろんしっかりと確認です。これで OK です。そしたらあとはまたホースをつけてカバーをつけてとしていくだけです。でオイルポンプは結構なエンジンの生命線なので重要ですので覚えておいた方がいいです。特にオーリングとシールに関してですね、こいつが故障すると確実にエンジンは焼き付きます。ということでここまで終わったらカバーをはめるんですけど、何やらここに1個ネジがあるはずなんですけど、ボルトが取れてたんですよね。なのでこれをはめておきます。これですね、ドンピシャなのがバッテリーのプラスマイナスを止めるところありますよね、あのネジがぴったりはまりましたのでそれで固定しておきます。でガチッと固定して終わりです。あとは取り付けるだけですね。こちらからオイルタンクからぐーっと流れてシャフトが回って軸が回ってキャブレターへ送り出すと、こういう仕組みです。ということで取り付けです。まずはタンクからポンプへつながる、オイルパスチューブです。まあ例の蓋をしていたこいつを外してつないで、しっかりとピンもして、で車体に取り付けた時は、当然オイルの方が高い位置にあってポンプの方が下にあります。ジャイロアップの話です。で、まあ全く同じように再現するために一応オイルタンクの方、タンクの方を上に上げてあげて下に、ポンプの方をつけます。でポンプの軸にゴムチューブなどつけます。どういうのかというと、こういうのですね、キャブレターやガソリンホースなど交換用のオーバーホールなどで使うやつです。そしたらあとはドライバーで電動工具で回してあげます。あ、この爪楊枝も抜いておきます。空気穴ですね。で高さを調整してタンクの方が上なので、あとは回してあげるだけです。まあクランクをイメージしてポンプを回してあげる感じですね、イメージとしては。
一応10秒程度でいいですけど、15秒してみました。で、抜くとわかるんですけど、泡がポコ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 と出てます。結構いっぱい出てますね。で、オイルが溢れてちょっと漏れてきてます。これを2、3セット繰り返します。オイルが漏れてきてるのわかるでしょうか？今漏れるともちろんシールがあるのでいけないんですけど、漏れてはいけないんですけど、抜いた時に泡と一緒にボコボコボコーと溢れ出てきます。これ溢れ出てきてもちろん OK ですので大丈夫です。で、これ2、3セット終わったら、泡が出なくなるまでして終わったら、このまま組み立てていきます。で、このまま本体ですね。本体へ組み立てていきます。なので本体に取り付けたまんましてももちろん構わないんですけど、こっちの方が動画として見やすいかと思って外したまましました。で、あとはタンクをつけたら、オイルポンプをクランクの穴に垂直に差し込んでグッと押さえます。で、しっかりはまったのを確認して、そしたらワイヤーですね、あのスロットルと連携しているワイヤーです。ここは慎重に丁寧に丁寧に作業して差し込んでください。で、あとはワイヤーをカバーですね、オイルポンプの外側についているカバーのこの穴に通して 12mm のスパナで締めていきます。で、アクセルを回した時に、きちんと全てのオイルが排出されている必要があるので、きちんとワイヤーの調整は丁寧にしてください。で、調整としては、今この角度から言うと向こう側の 12mm のナットをこっち側に寄せてくるとどんどんきつくなって、ここのぐんぐんと引っ張りが強くなります。スロットルを回しながらワイヤーが緩まないように調整してください。さあ、次はこのオイルパスチューブになります。これも本体につけたままですけど、わざと一回こう外します。で、画面で言うと左側がオイルポンプで、右側に向かってキャブレターに向かっていくっていう形ですね。これはツーストオイルを用意して、これはもうエアー抜きというよりも原始的なやり方ですけども、オイルを詰めたまんま装着しようというやり方です。まあ、バイク屋さんがしているやり方でよくあるパターンのやつですね。で、オイルを入れたら注射器で入れていきます。ここはギチギチに太いので入れるとダメです。隙間がしっかりある注射器で入れないといけないですね。注射器みたいな細いやつで入れるといいです。ダイソー100均に売ってますので。で、こっち側から入れて逆側から出るまで入れます。多分3から4ミリリットル、5ミリはない程度と思いますけど。で、今逆側から出てきました。これが滴るまで入れたら、これをまま取り付けていきます。もうこぼれててもいいので、こちら側に重心を向けて取り付け側がポタポタ垂れるようにしておきます。今こっちから垂れてきてますね。ここ表面張力をイメージして、で、このまま刺します。で、こぼれてもいいです。ここはもうしょうがないですね。ツーストにとってのオイルは命なので。で、きっちりグッと締めてピンも締めます。で、するとキャブレター側がちょっとこぼれた分減ってるので、さらにちょっと継ぎ足してあげます。で、継ぎ足してあげてひたひたになって、こちらもまた、こぼれる程度まで入れてあげます。
これで空気はもう入ってない状態です。で、上向きにすることですね、もちろん。簡単になりました。ちょっと溢れてますけど、このまま、少々こぼれてもいいので、もうこのまま取り付けてあげます。で、なるべくもちろん迅速に、なるべくこぼれないように取り付けます。まあ、ツーストのいいところは少々何やっても壊れないところですけど、オイル関係だけはですね、絶対に切らしてはいけないというところです。で、これでキャブレターまで行ってます。タンクからポンプ、ポンプからキャブレター、下を通ってキャブレターに行ってます。これはキャブレター側から見たオイルパスチューブになります。今日入れたのは左上の黄緑の部分ですね、オイルパスチューブ、ここにオイルをエア抜きして入れた形となります。間違っても他のホースにオイルを入れないように気をつけてください。そしたら最後は10分ほど、エンジンをかけてアイドリングをします。ですね、スロットルは回さない方がいいです。エンジン回転数は上げずに、そのままオイルを循環させます。で、スロットルワイヤーと連動して開くオイルポンプの、量の調整するところですね、ここだけをスロットルを上げずに開いてください。このまま30から60秒保ちます。で、ここでエンジン回転数を上げちゃうと、抱きつき焼きつきの原因になりますので、あくまでこのままです。アイドリングのままここを開いてください。で、60秒したと仮定して、まだ心配な人はもうガソリンタンクに、ツーストオイルを入れます。で、量は決まりはありません。サービスマニュアルのやり方じゃないので、これはお守りと思ってください。一応 15ml を2回入れて 30ml 入れましたけど、これしかしない人もいるらしいんですけど、それはちょっとあまりよろしくないので、あくまでサービスマニュアルを優先という、ちゃんとした整備の方のやり方を優先でお願いします。何があっても責任取れませんのでですね、このやり方の場合は。あ、 DIY はまあ責任は取りませんけど、取れませんけど。これで、全ての作業が完了しました。オイルポンプ関係ですね、エアー抜きを含めて完了です。